こっち来てたんだ今から移動するところ何か用お客様からチョコどれくらいもらった無駄話してる暇あるのか掃除中だろそう言わず教えてよ気になる噂のこともあるし噂チーム K だけちょっと集計が違うんでしょ チョコの数でチーム内の序列を決めるってあれ本当ああ K の提案でそういうことになってるうわマジなんだ大胆だな最初は俺も驚いたけど今はチャンスと思うことにしたチーム内序列が上がればスタメンになれる何が何でも5位か4位には入らないと。 やる気だなおかげで他のチームのキャストがチョコもらってるの見ると複雑な気分になるけどなその分俺にもちょうだいって感じでまあそういうことお客様には口が裂げても言えないけどあのさ例えばなんだけど俺が夜行よりチョコをもらったら俺にもチーム K の序列がつくのかな バカそんなわけないだろ序列が変わるのは K 所属のキャストだけだ <laughs> そりゃそうだよねそもそもお前が俺よりもらえるとでも思ってんのあ言ったな俺絶対夜行には負けないからねでもそれはそれとして応援してるよチョコいっぱいもらって チーム K のスタメンに入れるといいなあこのチャンス必ず物にしてみせる